はい、こんにちは。のべや本店ののべです。今日はですね、洗って乾かすだけでいい感じになる髪型、そんなもの本当に実在するんでしょうか、といったことを見ていただこうと思います。ちなみに、この、のべや本店のべというチャンネルはですね、いつも施術のシーンをご覧いただくときですね、必ず洗って乾かすだけでいい感じになるんだよということをお伝えしているので、それが本当なのかどうなのかを見ていただこうと思います。ちなみに今日のゲストはですね、このチャンネルしょっちゅう出てくれておりますみえさんです。まずはビフォーの状態見てもらいましょう。ドン。そして今回はですね、みえさん自身にドライヤーを持ってもらって乾かしてもらう、そしてワックスまでつけてもらってノブさんの手が加わらずに仕上げた状態がこちらでございます。アフター見てください。ドン。はい、こんな感じで素敵になっちゃっております。この後ですね、ノブさんの施術のシーンがございます。そしてそれに続けてぜひ見ていただきたいのはみえさんの仕上げの方法です。これ見ていただくと本当に洗って乾かすだけでいい感じになる髪型というのはこのように存在するんだなということが十分分かっていただけると思います。特にですね、毎日毎日せっせせっせと自分の頭を一生懸命セットしないとどうにもならないといった方に見ていただきたいと思います。今日の動画最後まで見ていただくと、あ、本当に乾かすだけでいい感じになる髪型というのがあるんだなということが分かっていただけると思います。ですので必ず最後までじっくりとご覧ください。では行ってみよう。はい、では解説します。まずはぐるりとビフォーの状態見てもらいましょう。このみえさんね、月1で来てくれてるんで、このビフォーの状態も全然ヘアスタイルとしてはまだまだいいんじゃないのっていう状態なのが分かってもらえると思います。そして今回のスタイルね、こんな高いところまで刈り上げちゃってるわけよ。今回のというか、まあ、ここ最近ずっとそうだね。いわゆる刈り上げ2ブロックというテクニックね。で、まあ、ご存知の方も多いと思うんだけど、ノブさんはですね、美容師さんではなくて理容師でございます。世間一般では床屋とか散髪屋とか言われてる。ただし女性のゲストが 90% 以上、もう今 90% 以上っていうよりもうかなり 100% に近づいちゃってるんだけどね。もちろん男性も来てるよ、来てるんだけど、そもそもが理容師でございますので、こういったテクニックはお茶の子さいさいです。そして内側のカットが終わったら、上の髪の毛は一切手をつけずにいきなりパーマの工程に入っております。まあ巻き方はね、別に特別なテクニックを使ってるわけじゃなくて、ごく普通に毛先からくるくると、昔ながらのパーマなわけなんだけどね。別に難しいことはしてないです。そしてパーマの工程が終わったら、こうして、カラーリングです。まずは根元をね、しっかりと染めます。ちなみにのぶさんのカラーリングはですね、地肌にお薬をつけずに染めるので、染みたり痒くなったりということがございません。刈り上げの部分もしっかり染めます。この部分ももちろん地肌につけずにね。で、上の方なんかもう手でもみもみしちゃってるよね。これがね、一番手っ取り早く全体をパパッと染められるからね。もちろん根元と毛先は薬を変えてるけどね。そしてカラーリングが終わったら、いよいよ上の部分をカットしておりますが、今日見ていただきたいのはですね、ノブさんのこの、施術シーンでも何でもないんです。このあとみえさんにドライヤーを渡して自分で、セットしてもらうと、ドライヤーからワックスつけるからずっと全部最後まで仕上げはねみえさんにしてもらうっていう、それで本当にノブさんがいつも言ってるね、乾かすだけでいい感じになるっていうのは本当にそうなのかっていうのをね、見ていただこうと、そういった魂胆でございます。そしてカットがどんどん進んでいって、ここからみえさんがね、ドライヤーをするんだけども、そのドライヤーの仕方をね、ぜひ注目してほしいのよ。なんかみえさん自身がものすごく器用だったりね、元美容師で、一般の人にはできないようなテクニックを使ってるのかどうなのか、ということで今日はみえさんに乾かしてもらうっていう企画をやろうかなと何の打ち合わせもしてないけど打ち合わせもしてない、
自分でやってこんな気分になったよね、うん、かっこよくなったよさて、ここからですね、乾いた状態でもう少しカットはするんですが、さっき見てもらった通りね、みえさんが乾かしただけでこの仕上がりです。洗って乾かすだけでいい感じになっちゃう髪型というのは本当にこうして出来上がってるのね。そうで量も一定に取れるし、はい、ほい手でよく伸ばして、でここから後ろからそう中につけるんじゃなくて、この表面をこうかすらせるみたいな、そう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 、ほんとこうこうやってやっちゃって、うん、でこっちも下向いて、そうそう、先の、うん、全然カメラに映ってないよまあいいよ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 はい、うん、OK、 そしたら毛先、うん、毛先、そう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 、ね、うん、しんがりですね、一回さ、みんさんにねじってやったじゃない、そうだったよね、うん、特にこの辺に毛先はおさつきやりやすい、前髪って一番早く乾くからかな、うん、あとは髪が傷んでるし色も明るいから、あとほんのちょっと、はい、毛先、そうそうそう、こうしてねギュッてやるだけじゃなくてグジュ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 ってやる、そうそう、そうするとちゃんとつくから、こう手の中のやつをこすりつけるみたいに、そう、髪の毛になすりつけて、そうで、あとはもう手ぐしでパンパンやればいいよね、うん、グジュグジュが足りなかったわ、いつもまで、そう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 、全然違うよね、うん、やっぱりつけるつけないと全然違うわ、そうそう、うん、本当に全然違う、うん、オッケー、いい感じ、いい感じ、いい感じ、このまま俺が一切手を加えずに姉さんがワックスまでやった仕上がり見てもらっちゃいましょう、はい、うん、ここがちょっとな俺ならそこを直すな、ちょっとまあいいや、いっぺんみえさんがやったのを見てもらった上で、あ、自分が好きなやつ、あ、そうね、自分好きなやつって、自分が好きなやつね、あ、でも全部好きだわもう十分好き、十分好き、そっかそっか、ちょっと待てよ、うん、いい感じ、うん、で、最後にホグさんと魔法の手が加わると、魔法の手別に変わんねえや、これでいい、なんで十分十分十分、別に魔法の手いらない、魔法の手いらない、これが魔法の手だから、姉さん手が毎日毎日、うん、オッケー、完璧、すごい、うん、ね、かっこいい、かっこいい、はい、ということでご覧いただきましたが、いかがだったでしょうか。みえさんめちゃくちゃ素敵になっちゃっておりますが、ご覧いただいた通り正真正銘みえさん自身が最初から最後までスタイリングをしております、ちなみにですね、もしかするとこの動画見ていただいたあなたとは言ってもみえさんの髪質がいいんでしょうと、ね、思ってるかもしれませんが、みえさんいつもノブさんに言ってくれます。私ノブさんに出会う前、旅行に行く時もいろんな道具を持って行って朝から一生懸命セットしてたわ、ね、みえさん、のぶさんと出会う前は大変な苦労をされていたんです。でもね、今お友達とどっか旅行行ったりなんかしてもね、
本当にあなたの髪乾かすだけであっという間に仕上がっちゃっていいわね、羨ましがられるそうです。これね、なんでそうなのかというと、答えは簡単で、あれこれセットすることを前提に作られた髪型と、のぶさんみたいに乾かすだけでいい感じになるということを狙って作られた髪型は全く性質が違うのよ。一生懸命最後ブローする、アイロンする、美容師さんがそう仕上げたということは、そうしなければそうならないということであって、のぶさんはいつもこのチャンネルの施術シーン見ていただくと分かると思うんだけど、本当にドライヤーと手でバーッと乾かしてワックスつけるだけ、これで仕上げてるよね。もう前提が違うの。これね、うまいとか下手とかすごいとかすごくないとかじゃないのよ。もう最初から設定が違う、狙ってるものが違う、ね。こういったことが、洗って乾かすだけでいい感じになる髪型かそうじゃないかの差、たったこれだけのお話なんです。なのでね、もしね、あなたが美容室に行って最後は一生懸命美容師さんが、ブラシとドライヤーでブローしてくれる、またはアイロンしてくれる、それで仕上がった髪型をされてるとしたら、そうしなければそうならない、この当たり前のことに気づいてください。もしあなたが美容室に行ってバババッと乾かしてワックスちゃっちゃっとつけただけでいい感じになってるんだったら、そうなるんだと思ってください。これすごくシンプルなんですが、意外と気がついてない人が多いんじゃないかなと思いまして、今日の動画を作りました。参考になれば幸いです。現場からは以上です。さて、ここからおまけコーナー参りましょう。今日のおまけコーナーはですね、先日ご覧いただきましたライブ配信のシーンですね。あの中でのぶさんの中学の時の友達ヒーがですね、三線という楽器を持ってきて、その日演奏した沖縄にまつわるナンバーに色を添えてくれました。ちなみにこのヒーという男はですね、沖縄が大好きで、沖縄にしょっちゅう家族でね、旅行に行ったりなんかして、もう向こうに友達もいるみたいな、そのぐらいの沖縄好きなので、決して、沖縄出身でもなんでもないの。のぶさんと同じ中学出身だからね、地元は千葉県です。でもね、沖縄好きが高じて三線も弾けるようになっている。もちろんギターもね、上手に弾くんだけど、三線が得意なわけね。で、この日ですね、我々バンドのメンバー、ヒー以外のメンバーですね、三線という楽器を初めて、手にしました。もともとは楽器が好きなメンバーなんで、初めて手にする楽器弾いてみたいわけですね。で、今日見ていただくのは、おなじみ編集&音楽担当のアカズがですね、生まれて初めて三線を手に取って、弾いてるシーンをご覧いただきましょう。 VTR スタート。すげえ達人みたいな顔してるけど口がすごいよねはい、といった感じでですね、めちゃくちゃその気になって、まるで三線の達人みたいな顔をして弾いておりましたが、もちろん何度も言う通り、生まれて初めて手にしたという、そういったシーンでございました。ということで、今日のおまけコーナーは以上です。では今日も最後までお付き合いありがとうございました。ここで告知させていただきます。次回のライブ配信はですね、のぶさんすっかり見ておくの忘れましたので頭に入っておりませんが、きっと赤ズがここに出してくれてるでしょう。ドン。はい、この日程で次回のライブ配信を行いますので、今のうちにスケジュールのチェックをよろしくお願いいたします。前回のライブ配信ね、初めて参加してくれてコメントを書いてくれた方ありがとうございました。またぜひ次回も参加してください。そしてこれまでライブ配信生で見てはいたんだけれども、なかなかチャット欄の方にコメント入れるのちょっと躊躇しちゃってたなんて方は、ぜひ遠慮なくコメントください。そしてこの信屋本店のぶというチャンネルにはサブチャンネルがございます。その名も信屋音楽館です。こちらはですね、過去のライブ配信の演奏シーンを切り取って、のぶさんがほんのちょっとおしゃべりを添えて、短い動画を毎週日曜日夜9時に投稿しております。昭和の名曲を中心に、大人女子の大好きな懐かしいナンバーをのぶさんが心を込めて歌っておりますので、ぜひともこちらチェックしてください。 URL はコメント欄の方に貼っておきますってな感じで、なるほど納得と感じていただけたら、ぜひチャンネル登録&高評価ボタンをよろしくお願いします。では次は明日ののぶや音楽館で会いましょう。バイバイ。じゃんけんぽい。グーでした。では恒例の、私女に生まれてよかった、そして俺男に生まれてよかった、 OK ありがとう。